けなんだっけあの時デートに行った場所なんだっけなんだっけあの時一緒に見た映画なんだっけなんだっけあの時食べたまずい飯なんだっけなんだっけあの時いたの誰だっけなんだっけなんだっけ何の話してるんだっけなんだっけなんだっけ今何言おうとしてたんだっけなんだっけなんだっけなんだっけってなんだっけということでね、はい、先週言ってた、はい、先週っていうかこの間ね、まあ先週そうか、この間ね、そうか、先週じゃないよ、そう2回やってるから、そうこの間やってた、この間言ってたね、若尾流家元若尾戦勝先生見山、はい、東京見物ね、そうそう、これまあ言ってたけど84歳になる、すごいね。もうなんていうかさ、これはもうちょっともう次はもう来れないんじゃないかと、だからもう最後にちょっと、最後っていう、その死ぬわけじゃないけどほらやっぱ年取ってくるとさ、なかなか難しいじゃん、一人でそんなに移動するのは結構いやいや84歳で上京、飛行機で上京して、元気元気、いやすごいなと思って、素晴らしいよ、しかもいろんなとこ行ったんでしょ、すごいなこれがいやだから行きたいって言うから希望を聞いてね、希望を聞いてまずで、その中でちょっと俺が連れてってあげたいなって思うところをチョイスしていって、それでちょっとこうねアテンドさせていただいたんですけど、これがさ最初ちょっとこのオープニングも一応撮ったんだよね。オープニング？つまり俺が迎えに行くっていうところで前座動画、そう前座動画っていうか、空港にお迎え、そうなんかちょっと画像がね、子宮にがんが見つかってしまいまして、抗がん剤治療のこと仕事バラライカキングダムへようこそ。今日はですね、ちょっと特別企画としてしましてですね、なんとこのチャンネルでもですねおなじみの私の母親であるですね若尾流家元若尾戦勝先生がですねこの東京の地に見参するというですねそういうことでちょっと私ですねちょっとそのお供を仰せつかわりまして、ちょっと先生がですね東京見物なんかしたいとのたまっておりますので、私は本日そのお供のために、今羽田空港に向かっております。いきなり道を間違えて変なところ出てきてしまって今道に迷ってる途中です。そんなことでですね私たち若尾戦勝先生とですね私と2人のですね珍道中見ていただこうかなと、そんな風に思っております。ただね1000人何千人とかね何百人とかねそういうところで踊ってる戦勝先生なんですが、意外と恥ずかしがり屋でしてね私そんなに出たくないって言うかもしれません。ちょっとその時はもうボツということでよろしくお願いいたします。はい、そんな感じで向かっております。一応運転中にこうやって撮ってね、テレビ綺麗だようるせえわテレビコマーシャル聞こえすぎだよもうね運転しながらこうやって撮ってこれがどうすればいいんだとか喋ることも考えなきゃいけないしもう忙しいのよ。いや忙しいのよ、意外と。だからもうねこのこと全然忘れてた。今言われて初めて本当だって今気づいた。確かにそうだわ、切っとけばよかったなと思って。もう聞こえすぎだよ夏木さんの声といっぱい声してたし本当そうそれでちょっと羽田まで行って、はいはいで迷ったの？羽田まで行くのに
そうねちょっとね羽田のところで駐車場に入らなきゃいけない。あ、そうだね。そしたらちょっと駐車場に入らなきゃいけない道を間違えてグーンって出ちゃったあら出てる俺と思って。それは確かに分かる分かる。難しいらしいよ。難しいんだよね。あれでかいしね、また。そう、広いからね。もう途中で分かんなくなる。何どこなるほど。そう多分あそこに行けばいいんだろうけど行けないみたいな感じだ。あれこっちだったかーっつって行っちゃったなーっつったらあららららららって全然遠いじゃんっつってもう一遍戻ってそうでその途中で撮ってたのこれ。なるほど。つってそんなこと喋ってたらまた行きそうだよね。確かに。いやそこはもうだいぶ遠かった。あ、なるほど。でちょっと道も詰まったじゃない。なるそうそれで撮ったで選手さんが来まして、でそこでちょっと初日ね来たばっかりだからあんまりちょっと盛りだくさんもねあれかなと思って。疲れてるしね。そうもうすでに旅してきてるから。一応千勝先生の希望としてね、希望として巣鴨に行きたい。ああ、そうなんだ。まあそうだよね。まあね、聖地と言われる。ちょっと前までよ、ちょっと前まで巣鴨なんかどうなんて言ってた。私はそんなとこ行きたくない老人じゃないっつって。私は老人の原宿って言われてるとこじゃない若者の原宿に行きたいほんで原宿で本当についてたよそうその先生が巣鴨に行ってみたい。トゲ抜き地蔵に行ってトゲを抜いてみたいと。なるほど。そういうふうに言ってたからよしじゃあそれはもうチョイスしてまずそこを入れたりとかしてでと思ってたんだよ。そしたら来て早々いやね私ね6月に浅野匠の神の役で振り付けをしてで浅野匠の神と要は打ち切りのシーンをこう振り付けをしてそれで踊るんだと。そのちょっと踊りの会でその踊りの会の中の大トリを務めるなら泉岳寺に参りたい。なるほど。でボビが言ってた。突然言って何の役になるわけでもないのにさ墓参りした。墓参りしたっていう覚えてるこの間話してたでしょ。そう、泉岳寺行った話もう忘れたのしたのよ。大丈夫大丈夫なのそうだね。こんなのも忘れるんだ。ついこの間だけどね。なんかどうでもいい話は覚えてないね。怖い。で、お墓参り。そうまず泉岳寺行きましたよ。行ったの。行ったほらもうねちょっとねこれね行ったことなかったからなかなかのイベントだねあれね。そうよ。楽しいっていうか楽しいんじゃないけどすごいのよ。ね。そう全部お線香行くとさなんて言ったかなお墓があるのよ。四十七種のお墓とあと浅野匠の神とあと奥様とかあと先祖代々の墓とかあと大石内蔵助の墓とかもあるのよ。でここお墓があるところにこう入っていくと線香をこの束で300円ぐらいで買ってくれって。そうだから入館料みたいなもん。そうだね。でそれをこうガスバーナーみたいなのでゴーってやってくれてそれを1本ずつっていうか家来の人たちは1本ずつで構いません。で浅野匠の神とかその奥様とかは23本あげてください大石内蔵助は何本あげてくださいみたいなことを説明を受けてそれでこうやってやるのよ。それがさメジャーじゃん。メジャーな人なんだ。堀部康平とかさ不破和善郎とかさもうメジャーな人ってもう時代劇で見たメジャーな人たちがいっぱい出てくるんだよね。でうわーってなるんだよ。もうそれだけでテンション上がるんだよ。もう時代劇好きとしてはね。で浅野匠の神あーっつってもうあげてそんならさ浅野匠の神のねなんていうかお墓っていうのはさ結構大きくてであげるところも立ったままこうできるところがさ家来の人たちのさあれっていうのがさあげるところが下なのよ。ちっちゃいのよ。で名前書いてておーっとテンション上がるんだけどもうさ何度も田植えしてるみたいな感じ。田植えしてるみたいな。もうこれ俺鍛えてんの俺の足腰ずっとスクワットする。
40何人いるんだよ。そう少しずつ移動してねずっとスクワットしていくみたいな。こうやって出たっつってそうまた立ち上がってああなんとかなああなんとかなっつってもうなかなか鍛えられるんだよね。そうだね考えてみたらあれ足腰強くないと結構そうしんどいね。そうご老人は大変だね。ご老人大変。うんうちのばあちゃんばあちゃんって言ったら怒られる。聖書先生ね。ばあちゃんって言ったらばあちゃんって呼ばないの。私は母親よ。お母様と言いなさいって正しいわ。怒られて。正しいわ。もう我が家でさねまあそう孫がいるからそうばあちゃんになっちゃうじゃまあそうんねでばあちゃんがさつって言っちゃうけどさそうだそれが気に入らなかったみたいで途中でそんなこと言われたりとかして。いやあなたのばあちゃんじゃないっていうのは正しいよ。だからちょっとね千正先生が千正先生にやるよ。だって踊ってらっしゃるんだもん。足腰はねいやだから本当にちょっとびっくりしちゃってああすごいね。でそれができるから一人でも来れるんだよね。いやそうだと思うだって森光子も毎日スクワットしてたっていうねあれ。足腰重要よ。そう重要よ。ほんと思った。でまあそれこう一つ全部終わったりなんかしたら吉良上野の首を洗ったっていうさそういうあれも出てくる。あとはなんか浅野匠の神が切腹した時に血が飛んだ岩と梅の木とかそういうのが出てくるんだ。それをこうやってあここで首を洗ったんだってあるね。そう尖閣寺ばあちゃんが行きたいって言ってばあちゃん行ったまた言っちゃった千正先生が行きたいって言ったのにもかかわらず俺が楽しくなっちゃったあとちょっとした博物館みたいなもあるね隣にね。でだから結構楽しめるの。尖閣寺ね意外と空いてるしね。そうでもね外国人もそうなの外国人が多い。すごい有名な話じゃない。俺が行った時も外国人しかいなかった。そう日本人は誰もいない。ほんと外国人ばっかりだった外国人で盛り上がってるのね。そうそうあれ意外よね。外国そんな知ってるこの話と思って。まあでもね有名なあれだからね。有名だけどさ四十七士で日本人でも知らん人いっぱいいるだろうに。そうなのよ。でちょっとまあそこで参ってはあもうご機嫌ですよ。ご機嫌で自分がね。自分がね。いや別に俺もご機嫌よ。俺もご機嫌なんだけど俺も行ったことなかったからこんなこといろいろできるんだと思ってそうそんなにすっごい広いわけじゃないけどね。そんなに広くない。そうほんだらなんかもう千正先生がね駐車場はちょっと離れたところなんだね。で私をあそこの駐車場まで歩かせるのかってそんなスクワットしてた人があんまり歩きたくない足腰強いけどあんまり歩きたくないそうかじゃあ俺が取ってくるからなじゃあここで待ってて日陰で待っててつってで車で取ってきてペペってこれが泉岳寺ね。これが尖閣寺。これがさっきの写真ね泉岳寺ね泉岳寺前ね。でこれが大石内蔵之介の銅像の前。いや行ったことあるからね。あ行ったことあるの。じゃあ3人とも行ったことある。3人とも行ったことある。ずいぶん前だからそうなの。もちろんなんか全然ことツンとした顔して聞いてなかったと思ったら行ったことあるのか。行ったことないと思って前だけど忘れてんだろどうせ。あんまり記憶ないからそうだったっけなって思いつつもそうか行ったことあるんだね。でまあちょっとこうでね取ってこうやってこれがこのね墓に行くこれ先生これ先生です。スリムだよね綺麗。そうお年を全く感じないね。意外とこの時はシャンと歩いてたよ。そうなんかすごいもう本当若い感じ。全然その80口に。でここがもうお墓の入り口ね。入り口でここのところでバーナーで焼くやつがあるね。それでバーナーで焼くやつっていうか火つけてくれる。で次に行ったのがこのねトゲ抜き地蔵。なんだっけってなんだっけ